目の前の大型モニターには自社、心テクノロジーの株価が断崖絶壁を転がり落ちるように急降下していく無慈悲なグラフ。昨日まで希望に満ちていたオフィスは、今や絶望という名の暗雲に覆い尽くされていた。原因は分かっている。大手 IT 企業の役員による卑劣な情報操作とスキャンダルの捏造だ。俺がその会社を辞め、彼女の味方になったことへの報復なのだろう。社長、主要取引先から提携見直しの連絡が立て続けに、このままでは資金ショートも時間の問題です。別の社員の悲痛な声が追い打ちをかける。モニターの株価はさらに値を下げ、ついに取引停止の赤ランプが点滅。彼女、水瀬小読社長の顔から血の気が引き、力なく崩れ落ちそうになるのを、俺はとっさに支えた。そんな、私たちの技術は人の心をつなぐものなのに。彼女の瞳から大粒の涙が溢れる。このままでは、彼女が人生をかけて築き上げた全てが闇に葬られる。まだ終わっていません。俺の声に小読さんだけでなく、周囲の社員たちも驚いたようにこちらを見た。彼らにとって、俺は社長に拾われた、ただの居候同然の男。何ができるわけもない。そう思われているはずだ。俺は小読さんの肩を支える手に力を込めた。俺に10分だけ時間をください。この状況、秒で解決してみせます。オフィス中の視線が俺の一点に突き刺さる。誰もが信じられないという表情で俺を見つめていた。俺は静かにうなずくと、かつて世界を震撼させた指先でノートパソコンのキーボードに触れた。俺のこの一手が彼女の会社を救うだけにとどまらず、巨大な悪の牙城を崩壊させる序章になるとは。この時はまだ誰も知る由もなかった。俺の名前は結城暁。大手 IT 企業で AI 開発者として働いている。仕事はまあできる方だと思う。少なくとも数字の上では常にトップクラスの成績を維持しているし、上司からの評価も悪くない。ただその評価には大概感情がない AI のようだというある種の皮肉が込められていることを俺は知っている。かつてはもっと感情豊かな人間だったと自分でも思う。いや、それは遠い昔の話だ。数年前、親父の会社が倒産した。あの時、家族を守るためには冷徹なまでの合理的な判断が必要だった。俺は自らその役目を引き受けた。以来、感情というものは俺の中で深く封印されてきた。喜怒哀楽を表に出すことはもはやない。それが俺の日常だ。今日も無機質なオフィスで俺はモニターに向かい、複雑なアルゴリズムと格闘していた。周囲の喧騒はまるで遠い世界の出来事のように感じられる。キーボードを叩く音だけが俺の存在を証明しているかのようだ。結城くん、ちょっといいかな。声をかけてきたのは AI 部門統括の大和田さんだ。50歳になるこの男は典型的な利益至上主義者で、俺とは対極の人間だ。感情をむき出しにし、部下を駒のように扱う。だが、その手腕は確かで、会社に莫大な利益をもたらしている。はい、大和田統括。何か。俺は無表情のまま、キーボードから手を離した。今日午後一でプレゼンがある。ベンチャー企業の社長が面白い技術を持ってきたとかでね。君にも同席してもらいたい。大和田さんは寝踏みするような目で俺を見た。まあ君のことだ。冷静な目でその技術が金になるかどうか判断してくれるだろう。承知いたしました。俺は短く答えた。新たな技術。それが本当に価値のあるものならば、会社にとっては有益だ。俺の感情はそこには介在しない。昼休みを終え、会議室に入ると、そこには一人の女性が立っていた。年の頃は、俺より少し下だろうか。ショートカットの髪がよく似合う、快活そうな印象の女性だ。彼女がベンチャー企業の社長。水瀬小読さんだった。本日は貴重なお時間をいただきありがとうございます。株式会社、心テクノロジー代表の水瀬小読と申します。小読さんは緊張した面持ちながらも、はっきりとした声で挨拶をした。彼女の背後のスクリーンには、感情認識 AI 心ミラーという文字が映し出されている。プレゼンテーションが始まった。小読さんの説明は情熱的で、その技術に絶対的な自信を持っていることが伝わってくる。
彼女が開発した心ミラーはカメラ映像や音声から人間の微細な表情や声のトーンを分析し、その人が抱いている感情をリアルタイムで可視化するというものだった。心ミラーはカスタマーサポートの品質向上、メンタルヘルスのケア、教育現場でのコミュニケーション支援など、様々な分野で活用できる可能性を秘めています。私たちはこの技術で人と人との心をもっと近づけたいのです。小読さんは目を輝かせながら語った。その言葉には確かな理想と人間に対する温かい眼差しが感じられた。しかし、大和田さんの反応は冷ややかだった。水瀬社長、お話はわかりました。ですがね、感情なんて曖昧なものを可視化して、一体何の役に立つんですか？ビジネスは結果が全て。数字ですよ、数字。あなたの技術はどうやって我が社の利益に貢献できるんですか？大和田さんは腕を組み、威圧するように小読さんを見据えた。それは、小読さんは言葉に詰まった。彼女の理想は、大和田さんの現実主義の前では、あまりにも脆く見えた。確かに、直接的な利益という点では、まだ具体的なデータは、しかし、長期的に見れば、顧客満足度の向上や、社員のモチベーションアップにつながり、必ずや御社の利益に。長期的にですか？結構です。大和田さんは、小読さんの言葉を遮り、冷たく言い放った。我々には、そんな悠長なことを待っている時間はありません。もっと植物的な、わかりやすい技術を求めているんですよ。プレゼンテーションは、そこで打ち切られた。小読さんは肩を落とし、悔しさをにじませながら、会議室を後にした。俺は、その姿を無言で見送った。大和田さんの判断は、ある意味では正しい。感情という不確かな要素は、ビジネスにおいてはリスクになり得る。しかし、俺は小読さんの技術に何かを感じていた。それは、論理だけでは説明できない、かすかな可能性の光だった。その日の夕方、俺は会社のデータベースで、心テクノロジーの情報を検索した。小さな会社だが、確かな技術力を持っているようだ。そして、小読さんの経歴を見たとき、俺は少し驚いた。彼女は、数年前に起きた大規模なシステム障害の際、ボランティアで復旧作業に参加し、多くの人々を助けた、という記事を見つけたのだ。そこには、献身的に働く彼女の姿があった。俺は無意識のうちに自分のスマートフォンを取り出し、小読さんに匿名でメールを送っていた。本日のプレゼン拝見しました。大和田統括の評価は厳しかったですが、あなたの技術には確かに可能性があります。特に感情の微細な変化を捉えるアルゴリズムは非常に興味深い。ただ、ビジネスとして展開するには、より具体的な活用事例と収益モデルの提示が必要でしょう。例えば、特定の業種に特化したカスタマイズやサブスクリプションモデルの導入などを検討してみてはいかがでしょうか。送信ボタンを押した後、俺は自分でも不思議な気持ちになった。俺がこんなことをするなんて。数日後、俺は社内のカフェテリアで偶然小読さんを見かけた。彼女は一人でコーヒーを飲んでいたが、その表情はどこか沈んでいるように見えた。俺は声をかけるべきか迷ったが、結局何も言わずに通り過ぎようとした。結城さんですよね。不意に小読さんから声をかけられた。俺は少し驚いて振り返った。はい、そうです、水瀬社長。先日はありがとうございました。いえ、プレゼンのことです。小読さんは少し言いよどみながらも俺に微笑みかけた。それから、匿名のメールもありがとうございました。もしかしたら結城さんではないかと思っていたんです。あのアドバイス、すごく参考になりました。俺は内心、動揺していた。なぜ、俺だと分かったのだろうか。どうして私だと。内緒です。でもあの時、大和田統括の後ろにいらした結城さんの表情、心ミラーで見ていたんです。ほんの少しだけですけど、眉がピクリと動いたのが見えました。言葉とは裏腹に何かを感じてくださっているんじゃないかって。小読さんはいたずらっぽく笑った。俺は自分の表情を読み取られていたことに軽く衝撃を受けた。感情を押し隠しているつもりでも完全に消し去ることはできないということか。あなたの AI は確かに面白いかもしれません。俺は努めて冷静に言った。ただ感情というものは時として人を惑わせ、判断を誤らせる合理的な思考こそが最も重要だと私は考えています。そうでしょうか。
小読さんはまっすぐに俺の目を見つめた。私は感情こそが人間を人間たらしめているものだと思います。喜びも悲しみも怒りも、すべてがその人自身を形作っている。AI がどれだけ進化しても、人間の心の奥底にある複雑な感情を完全に理解することはきっとできない。だからこそ、私たちは自分の感情と向き合い、他者の感情を尊重することが大切なんだと信じています。彼女の言葉は、俺の心の奥深くに小さな波紋を広げた。それは長い間忘れていた感覚だった。その時、俺のスマートフォンが鳴った。画面にはお袋と表示されている。すみません、少し失礼します。俺は小読さんに断り、席を外した。もしもし、俺だ。暁、お父さんがまた。電話の向こうから聞こえてくる母親の声は、憔悴しきっていた。また、親父が酒を飲んで暴れたのだろう。会社が倒産してから、親父はずっとそんな調子だった。人情味あふれる町工場の経営者だった頃の面影は、もはやない。酒に溺れ、現実から目を背け、そして俺を責め続ける。お前のせいだ。お前があの時会社を見捨てたからだ。親父の言葉が何度も俺の頭の中で繰り返される。俺は家族を守るために最善の選択をしたはずだ。だがその真意は誰にも伝わっていない。特に親父には。電話を切った後、俺は深いため息をついた。小読さんの言葉が皮肉にも今の俺の状況と重なる。感情、家族、絆。それらは今の俺にとっては重く苦しいものだった。大丈夫ですか？なんだかお辛そうな。いつの間にか小読さんが俺の隣に立っている。彼女の目は心配そうに俺を見つめている。心ミラーがなくても彼女には俺の微細な変化がわかるのかもしれない。いえ、何でもありません。俺はいつものように無表情を装い短く答えた。これ以上彼女に踏み込まれたくなかった。俺の抱える闇は誰にも見せたくない。小読さんはそれ以上何も聞いてこなかった。ただ静かに俺の隣に立ち、窓の外を眺めている。彼女の存在がなぜか少しだけ俺の心をざわつかせていた。この出会いが俺の止まっていた時間を再び動かすことになるのかもしれない。そんな予感を俺はまだ気づかずにいた。あの日以来、俺は水瀬小読さんのことがどこか気にかかっていた。彼女のあのまっすぐな瞳、そして感情こそが人間を人間たらしめているという言葉。それは俺が長い間蓋をしてきた何かを静かに揺さぶるようだった。小読さんは大和田統括に一周された後も諦めてはいなかった。数週間後、彼女は再び我が社を訪れ、大和田統括に心ミラーの改良版とより具体的なビジネスプランを提示したのだ。俺はその会議にも同席を命じられた。大和田統括、前回の貴重なご意見を踏まえ、このように改善してまいりました。小読さんは以前よりも自信に満ちた表情でプレゼンテーションを始めた。彼女の資料には特定の業界における心ミラーの活用シミュレーションや期待される効果測定の具体的な数値が盛り込まれている。明らかに俺が送った匿名のメールにあったアドバイスが反映されていた。大和田統括は腕を組んだまま、鋭い視線でスクリーンを見つめている。その表情からは何を考えているのか読み取れない。確かに前回よりは具体的になっている。特にこの感情分析エンジンのコア部分、なかなか興味深いじゃないか。大和田統括が珍しく肯定的な言葉を口にした。小読さんの顔がパッと明るくなる。つきましては、この技術の詳細な資料と、可能であればデモンストレーション用のソースコードの一部を拝見したい。もちろん、秘密保持契約は締結する。君の技術が本当に価値あるものか、我が社の技術チームにも検討させたいんだ。大和田統括の言葉に、俺はかすかな違和感を覚えた。彼の目が、まるで獲物を見つけた獣のように、ぎらりと光った気がしたのだ。小読さんは、大和田統括の言葉を信じ、喜びを隠せない様子だった。ありがとうございます。すぐに準備いたします。会議の後、俺は自席に戻り、大和田統括の過去の案件を密かに調べ始めた。利益のためなら手段を選ばない男だ。何か裏があるはずだ。そして、俺はあるパターンを見つけ出した。彼は、有望な中小企業の技術に目をつけると、最初は好意的な態度で接近し、技術情報を巧みに引き出す。
そして、その情報をもとに自社で類似技術を開発し、元の企業を切り捨てるか、あるいは不当に安い価格で買収する。そんな事例がいくつも見つかった。まさか。俺は背筋が寒くなるのを感じた。暦さんの心ミラーも同じ運命をたどるかもしれない。彼女の情熱とあのまっすぐな瞳が大和田統括の冷酷な計算によって踏みにじられる光景が目に浮かんだ。数日後、暦さんから大和田統括宛てに技術資料とソースコードの一部が送られてきた。俺は大和田統括の指示でその資料に目を通すことになった。表向きは技術評価のためだ。しかし、俺の本当の目的は別だった。資料を読み進めるうちに俺は確信した。大和田統括は暦さんの技術の革新部分を盗み出し、自社の監視システムに応用するつもりだ。暦さんが目指す人と人との心をもっと近づけるための技術が人を管理し、縛るための道具に姿を変えようとしている。俺はどうすべきか迷った。このまま黙っていれば会社にとっては利益になるのかもしれない。俺の立場も安泰だ。しかし、暦さんの顔が浮かぶ。彼女のあの純粋な情熱を裏切ることになる。そしてそれは、かつて俺が何かを守るために下した冷徹な判断とは質の違う、ただの卑劣な行為に加担することになる。重い葛藤を抱えたまま、その日は会社を出た。ネオンが滲む雑踏の中を、俺はまるで亡霊のように歩いていた。頭の中では、大和田統括の霊障と、暦さんのまっすぐな瞳が交互に浮かび、俺を苛む。感情を隠して生きてきたはずなのに、今、俺の心は激しく揺れ動いていた。結城さん？ふと、聞き覚えのある声に呼び止められ、俺は顔を上げた。そこには、水瀬暦さんが立っていた。手には、コンビニの袋を下げ、少し疲れたような、でも、どこかほっとしたような表情を浮かべている。こんな時間に、こんな場所で会うなんて、偶然にも程がある。水瀬社長、どうしてここに？ああ、会社のすぐ近くだったんですね。ちょっと夜食を買いに。結城さんはお帰りですか？暦さんは軽く首をかしげた。その何気ない仕草が、なぜか俺の心を少しだけ和らげた。ええ、まあ、俺は曖昧にうなずいた。彼女の顔を見ていると、大和田統括の企みを、このまま黙っていることが、たまらなく卑怯なことのように思えてくる。結城さん、少しお時間ありませんか？よかったら、あそこの公園で少しだけ。暦さんが遠慮がちにそう言った。彼女の目に何か訴えかけるような色が見えた気がして、俺は無言でうなずいた。公園のベンチに並んで腰掛けると、都会の喧騒が少しだけ遠のいた。暦さんは買ってきた缶コーヒーを一つ、俺に差し出した。どうぞ。少し冷えてきましたから。ありがとうございます。俺は礼を言い、温かい缶コーヒーを受け取った。彼女の細やかな気遣いが、今の俺には少し眩しかった。しばらくの沈黙の後、暦さんがぽつりぽつりと話し始めた。私、どうして心ミラーを作っているんだと思いますか？俺は首を横に振った。彼女の情熱は感じていたが、その根源までは知らなかった。私には昔、年の離れた弟がいたんです。すごく感受性が豊かで、優しい子だったんですけど、自分の気持ちを言葉にするのが少し苦手な子で、暦さんの声が少し震えた。周りの大人たちは、弟のことを誤解することが多くて、弟はいつも寂しそうにしていました。私も、もっと弟の心に寄り添ってあげたかったのに、結局何もできないまま。弟は、数年前に病気で。言葉を詰まらせる暦さんの肩が小さく震えている。俺は、かけるべき言葉が見つからなかった。ただ、彼女の痛みがじわりと伝わってくるようだった。だから思ったんです。言葉にできない思いも、ちゃんと誰かに伝わるような、そんな技術があったらって、人の心がもっと分かり合えたら、悲しい誤解やすれ違いも減るんじゃないかって、それが私が心ミラーを作ろうと思った一番最初のきっかけなんです。暦さんは涙をこらえるようにぐっと唇を噛んだ。そして顔を上げ俺を見た。その瞳は悲しみを乗り越えようとする強い光を宿していた。あなたの弟さんのような思いを他の誰にもさせたくないと。俺はようやく言葉を絞り出した。はい、大げさに聞こえるかもしれませんけど、でも本気でそう思っているんです。だから、大和田統括にももう一度だけチャンスをいただけないかお願いしに行ったんです。
私たちの技術はきっと人の役に立てるって信じているから。小読さんの言葉には一点の曇りもなかった。その純粋な思いに俺は心を打たれた。そして同時に彼女のその思いが大和田統括のような人間によって利用されようとしている現実に強い憤りを感じた。水瀬社長。俺は意を決して口を開いた。大和田統括は、あなたが考えているほど甘い人間じゃありません。あなたの技術を正当に評価するとは、私には思えない。むしろ、あなたの技術の核心部分だけを奪い取って、あなたを切り捨てる可能性だって。そこまで言って、俺は言葉を飲み込んだ。あまりにも直接的すぎる。だが、小読さんには、その危険性を理解してもらう必要があった。小読さんは、驚いたように俺の顔を見つめていた。そして、ふっと優しい笑みを浮かべた。結城さん、やっぱり優しいんですね。優しい。俺は思わず聞き返した。彼女は俺の何を指して優しいと言っているのだろうか。俺は自分の利益のために平気で人を切り捨てるような冷酷な判断をしてきた人間だ。そんなことはありません。私は優しくなんかない。むしろ冷酷な人間ですよ。俺は自重するように言った。かつて私は自分の家族を守るために非常な決断を下したことがあります。多くの人を裏切り、多くの人の人生を狂わせたかもしれない。それでも私は眉一つ動かさなかった。それが私なんです。詳細は語らなかったが、俺の言葉には紛れもない真実の重みがあった。そうだ、あれは数年前のこと。まだ俺が今の会社に入る前、親父が経営していた町工場が大手からの突然の取引打ち切りと信頼していた番頭の裏切りによってあっという間に経営不振に陥った時のことだ。工場の資金繰りは火の車だった。毎日のように鳴り響く催促の電話。家にまで押しかけてくる債権者たち。日に日にやつれていくお袋の顔。そして酒に逃げ現実から目を背ける親父の姿。まだ若かった俺にはその全てが耐え難い重圧だった。弁護士に相談しても、もう打つ手はほとんどない。自己破産も視野に入れるべきだ、と冷たい言葉が返ってくるだけだった。このままでは家族全員が路頭に迷う。家も土地も全て失うことになる。俺はまだ大学生だったが、法律書を読み漁り、再生の道を懸命に探った。そして、一つの結論にたどり着いた。それは会社を法的に整理し、負債を最小限に抑え、親父個人の資産だけでも守り抜く、という道だった。しかしそのためには、あまりにも多くのものを切り捨てなければならなかった。俺は親父に代わって、すべての矢面に立つことを決意した。感情を押し隠し、ただひたすらに合理的な判断だけを下す機会になることを自分に課したんだ。長年勤めてくれた従業員たちに解雇を告げなければならなかった。生活がかかっている彼らにとって、それは絶望的な宣告にも等しい。俺の前に泣き崩れるもの、怒鳴り散らすもの、懇願するもの。彼らの悲痛な叫びは今でも耳の奥にこびりついている。だが俺は一切の感情を表に出さず、ただ淡々と法的な手続きとわずかばかりの退職金を提示するだけだった。ある年配の従業員が、あんたには血も涙もないのかと叫んだ言葉が深く胸に突き刺さった。次に取引先の会社を回り、これまでの恩義も何もかも無視して一方的に契約の打ち切りを告げた。中には親父の代から世話になっていた小さな部品工場もあった。俺の冷酷な通告に社長は顔面蒼白になり、その場で崩れ落ちそうになった。結城さんのところまでそんなことをするのか。うちはもうやっていけない。その言葉の重さに俺は奥歯を噛み締めるしかなかった。彼らの会社も連鎖的に苦境に陥ることは分かっていた。そして何よりも辛かったのは、親父が大切にしていた機械や工具を二足三門で売却しなければならなかったことだ。これは俺の魂だ。と常々語っていた機械たちが次々とトラックに積み込まれていくのを、親父はただ呆然と見つめていた。その背中は俺が今まで見た中で最も小さく、頼りないものだった。すべての整理が終わった時、確かに家族は借金地獄からは逃れられた。家も何とか守ることができた。だが、俺たちが失ったものはあまりにも大きかった。地域社会からの信頼、長年築き上げてきた人間関係、そして何よりも、親父の誇りと笑顔。親父は俺を責めた。お前が全てを壊したんだ。
俺が冷酷非情な人間だと。俺が会社を見捨てたと。その言葉はまるで呪いのように俺の心に深く刻み込まれた。俺だって辛かった。苦しかった。だが、あの時、俺が鬼にならなければ、家族は本当に全てを失っていたんだ。その真実を誰にも理解してもらえないまま、俺はただ耐えるしかなかった。眉一つ動かさなかっただって。違う。本当は心が張り裂けそうだった。毎晩、一人になると罪悪感と無力感に押しつぶされそうになった。だが、俺は泣くことさえ自分に許さなかった。俺が泣いてしまえば、全てが崩れてしまう気がしたからだ。それが俺だ。誰かを守るためなら悪魔にだってなれる。そんな俺が優しいはずがないだろう。しかし、暦さんは静かに首を横に振った。結城さんがどんな過去を抱えていらっしゃるのか、私にはわかりません。でも今、私のことを心配して、そうやって忠告してくださっている。それは結城さんの優しさだと思います。たとえそれが不器用な形だったとしても、私にはちゃんと伝わっていますよ。彼女の言葉はまるで温かい光のように、俺の心の固く凍てついた部分をゆっくりと溶かしていくようだった。優しさ。俺の中にまだそんなものが残っていたというのか。俺は何かを言いかけたが、言葉にならなかった。ただ、暦さんのまっすぐな瞳を見つめ返すことしかできない。ありがとうございます、結城さん。暦さんはもう一度深く頭を下げた。結城さんの言葉、胸に刻んでおきます。これからはもっと慎重に、でも諦めずに頑張ります。その時、俺の中で何かがはっきりと形になった。この人を守らなければならない。彼女の純粋な思いを踏みにじらせてはいけない。大和田統括のやり方は間違っている。そして俺はもう見て見ぬふりをすることはできない。水瀬社長。俺はしっかりと彼女の目を見ていった。もし何か困ったことがあったらいつでも私に相談してください。力になれるかどうかはわかりませんが、少なくともあなたの味方でいることはできます。俺の言葉に暦さんは一瞬目を見開いた。そして次の瞬間、満面の笑みを浮かべた。はい、ありがとうございます、結城さん。暦さんの一点の曇りもない笑顔。それを見たとき、俺は自分が進むべき道がはっきりと見えた気がした。たとえそれが茨の道であったとしても、あの日以来、俺と暦さんの間には目に見えない絆のようなものが生まれた気がした。俺は大和田統括のやり口と考えられるリスクについてより具体的に暦さんに伝えた。彼女の純粋な情熱が悪用されないよう細心の注意を払うべきだと。暦さんは俺のアドバイスを真摯に受け止め、数日後、彼女なりの対策を講じて大和田統括との交渉に臨んだ。俺も資料作成の手伝いという名目で内容のチェックに関わった。彼女が提示したのは技術提携の範囲を限定し、コア技術のブラックボックス化を維持すること。そして万が一、技術が不正に利用された場合の厳しいペナルティ条項を盛り込んだ契約案だった。水瀬社長、これは少々厳しすぎるのではないかな。大和田統括は契約書案に目を通しながら明らかに不機嫌な表情を浮かべた。彼の計算が少し狂ったのかもしれない。これでは我が社が自由に技術を活用できない。提携の意味が薄れてしまう。いいえ、大和田統括。暦さんは一歩も引かなかった。その瞳には以前のような怯えはない。私たちの心ミラーは人と人との心をつなぐための技術です。その理論に反する形で利用されることは決してあってはなりません。この条件は私たちの技術を守るための最低限の砦なのです。交渉は難航したが、最終的に大和田統括はいくつかの条項の修正と引き換えに、暦さんの提示した契約の骨子を受け入れた。おそらく完全に暦さんの技術を諦めたわけではなく、契約の範囲内で利用できる部分を探り、いずれは骨抜きにしようという魂胆だろう。だが、少なくとも以前のように一方的に技術を奪われるという最悪の事態は避けられたはずだ。結城さん、本当にありがとうございました。契約が無事に締結された日、暦さんは心底ほっとした表情で俺に言った。結城さんの助けがなかったらどうなっていたことか。私は何もしていませんよ。水瀬社長ご自身の力です。俺はそう答えたが、彼女の安堵した顔を見て、俺自身も肩の荷が少し下りた気がした。
それから数ヶ月、小読さんの心テクノロジーは、大手である我が社との提携という実績を背景に、少しずつではあるが、他の企業からの注目も集め始めていた。小読さんは相変わらず多忙な日々を送っていたが、その表情は以前よりもずっと明るく、自信に満ち溢れているように見えた。俺も自分の仕事の傍ら、時折小読さんと連絡を取り合い、情報交換をしたり、時には他愛のない話をしたりするようになっていた。彼女のあの太陽のような明るさと物事に対する真摯な姿勢は、俺の心に少しずつ温かい変化をもたらしていた。俺はいつしか彼女と話す時間を楽しみにしている自分に気づいていた。AI のように合理的であることだけを信条としてきた俺がだ。だが、そんな穏やかな日々は長くは続かなかった。ある日、俺は社内の不穏な噂を耳にした。大和田統括が我が社の新しい監視システムに心ミラーと酷似した感情認識技術を組み込もうとしていると。しかも、そのシステムは社員のあらゆる行動や感情を監視し、生産性の低い人間や会社にとって不都合な思想を持つ可能性のある人間をリストアップするという恐ろしいものだった。まさか。俺は血の気が引くのを感じた。小読さんとの契約ではコア技術の流用は禁じられているはずだ。大和田統括がそんなあからさまな契約違反を犯すとは。俺はすぐに小読さんに連絡を取った。水瀬社長、落ち着いて聞いてください。大和田統括が。俺の話を聞き終えた小読さんの声は怒りと絶望に震えていた。そんな、契約では心ミラーの技術を監視目的に転用することは明確に禁じられているはずです。それに、私たちの技術の核心部分はブラックボックス化されているはずなのに。おそらく、契約の抜け穴をついたか、あるいは別のルートで、あなたの技術情報が漏れた可能性があります。俺は最悪の可能性を口にした。大和田統括ならやりかねない。いても立ってもいられず、俺と小読さんは、翌日、大和田統括のオフィスへ直接乗り込んだ。彼の広々とした役員室には、不気味なほどの静寂が漂っている。大和田統括、お話があります。小読さんが震える声を抑えながら切り出した。俺は彼女の隣で大和田統括の顔を真正面から見据える。大和田統括は大きな革張りの椅子にふんぞり返り、面白くなさそうに俺たちを一別した。水瀬社長と結城くんか。何の用だね、二人揃って。私は忙しいんだが。統括が現在開発を進めているという新しい監視システムについてです。小読さんが声を強めた。あのシステムには私たちの心ミラーと酷似した感情認識技術が使われていると聞きました。私たちの契約では技術の監視目的への転用及びコア技術の不正利用は明確に禁じられているはずです。大和田統括は鼻で笑った。ほう、監視システムかね。いやいや、あれは我が社の新しい人材活用支援システムだよ。社員のポテンシャルを最大限に引き出し、適材適所を実現するための画期的な新製品だ。君のところの技術とは何の関係もない。言いがかりはやめてもらいたいね。その言葉には一片の誠実さも感じられない。明らかに彼は嘘をついている。嘘です。小読さんが叫んだ。先日、統括は私に我が社が独自に開発した技術だとおっしゃいました。今度は人材活用支援システムですか？私たちとの契約内容はご存知のはずです。なぜそのような。水瀬社長、落ち着いてください。俺は、激高する小読さんを制し、一歩前に出た。大和田統括、私もこのプロジェクトには疑問を感じています。心テクノロジー社との契約内容を保護にし、余つさえ類似技術で特許侵害の警告を出すなど、到底容認できるやり方ではありません。大和田統括の目がゆっくりと俺に向けられた。まるで獲物を定める爬虫類のような、冷ややかで感情の読めない瞳。彼は指を組んだまま数秒間俺を無言で見つめた。部屋の空気がピンと張り詰める。やがて彼は薄い笑みを浮かべた。だがその目は笑っていない。結城くん、君は今自分が何を言っているのか理解しているのかね。その声は意外なほど静かだった。だがその静けさこそが嵐の前の不気味さを感じさせた。もちろんです、私は。君はどこの会社の人間だね。俺の言葉を遮り、大和田統括は低い声で問い詰めた。それは単純な質問でありながら、有無を言わせぬ圧力を含んでいた。この会社から給料をもらい、
この会社の看板を背負って仕事をしているという自覚があるのか、と聞いているんだ。俺は一瞬言葉に詰まった。彼の言うことは正論だ。だが、自覚はあります。しかしそれは、会社の方針であれば、どんな不正にも目をつむっていいということにはなりません。不正か。大和田統括は面白そうにつぶやいた。君の言う不正とは、具体的に何を指すのかな。会社が利益を追求し、競争に打ち勝つための戦略。それを君は不正と断じるのかね。君もこれまでその戦略の一翼を担い、成果を上げてきたはずだが。今回の件は、これまでの戦略とは明らかに一線を画しています。これは公正な競争とは言えません。水瀬社長の心テクノロジー社の信頼を裏切り、その技術を盗用するに等しい行為です。俺は彼の目をまっすぐに見返して言い切った。大和田統括は、ふむと顎に手を当て、芝居がかった様子で少し考え込むような仕草を見せた。水瀬社長か。なるほどね、結城くん。君が最近妙にあのベンチャー企業の肩入れをしているという報告は、私の耳にもいくつか入っていてね。彼の言葉に、俺の背筋に冷たいものが走った。どこまで知っているというんだ。例えば、本来なら君が関わる必要のない契約内容の細部にまで口を出したり、あるいは会社の機密情報ともいえる開発プロジェクトの内部情報をそれとなく彼女に流したりしているとかな。図星だった。だが、俺は動揺を顔に出すわけにはいかない。私は、会社の利益を損なうような情報を漏洩したつもりはありません。ただ、技術者として見過ごせない問題点があったため。ほう、問題点ね。大和田統括はわざとらしく感心したようにうなずいた。君はいつからそんな正義感の強い男になったんだ。私が知っている結城暁はもっとドライで合理的な判断ができる人間だったはずだが、感情に流されず常に冷静に会社にとって最善の道を選択できる。だからこそ私は君を評価し、重要なプロジェクトのリーダーに抜擢したり、他ならぬこの私が直々に目をかけてやったんじゃないのかね。彼の言葉はねっとりとした恩着せがましさに満ちていた。確かに俺は彼に引き立てられた部分もある。だがそれは俺が彼の意のままに動く駒になることを期待してのことだったはずだ。統括のお力添えには感謝しています。俺は一度言葉を選んだ。ですが、そのご恩に報いることと不正に加担することは別問題です。今回のやり方は長期的に見れば必ず会社の信用を失墜させ、結果として不利益をもたらすと私は考えます。信用か。青臭いことを言うようになったな、結城くん。大和田統括は心底馬鹿にしたように鼻を鳴らした。ビジネスは結果が全てだ。綺麗事だけではこの厳しい競争社会で生き残ってはいけない。君もそれは嫌というほど理解しているはずだ。そうだろう。かつて君が父親の会社を整理した時のようにね。彼の口から親父の会社のことが出た瞬間、俺の全身の血が逆流するような感覚に襲われた。それは俺にとって最も触れられたくない記憶だった。何が言いたいんですか？俺の声は自分でもわかるほどに低く、硬くなっていた。いやいや、別に深い意味はないよ。ただ君はあの時、実に合理的で冷徹な判断を下したじゃないか。多くのものを切り捨て、最も重要なものを守り抜いた。その手腕は私も高く評価している。今の君にあの頃の冷静さが少しでも残っていれば、私のやろうとしていることも理解できるはずだと思うんだがね。市場を挟まず対局を見ろということだよ。彼は俺のトラウマを的確にえぐりながら自分の行為を正当化しようとしている。許せるはずがなかった。市場、対局。俺は静かに、しかしはっきりと反論した。統括、あなたのやっていることはただの弱者からの搾取です。そこに対局も何もありません。そして私がかつて下した判断とあなたのやっていることは根本的に違う。ほう、どう違うと言うんだね。大和田統括は面白そうに眉を上げた。まるで俺の答えを試すかのように。私はあの時守るべきもののために全てを失う覚悟で決断しました。しかしあなたは自分の利益のために他人を犠牲にすることを何とも思っていない。それは断じて同じではない。心の奥底から絞り出すような声だった。大和田統括は俺の言葉を聞くと数秒間黙り込んだ。そしてやがてそれまでの薄ら笑いを消し、
冷え切った目で俺を見据えた。ゆうきくん、君はどうやら本気で私に逆らうつもりのようだな。その声には、もはや何の感情も込められていなかった。ただ、絶対的な権力者の冷たい宣告だけが響いていた。熱いじゃないか、ゆうきくん。AI 人間とまで言われた君が、そこまで感情的になるとはな。そこまで言うからには、それなりの覚悟はできているんだろうね。彼の目が鋭く光る。暦さんが俺の腕をつかみ、心配そうな目線を送ってくる。だが、俺の決意は変わらなかった。ここで退けば、俺はまた過去の自分に逆戻りしてしまう。自分の心に嘘をつき、大切なものを見捨てることになる。覚悟ならできています。俺ははっきりと答えた。この会社を辞める覚悟です。オフィスに再び静寂が訪れる。暦さんが息を飲む気配がした。大和田統括は、数秒間俺の顔をじっと見つめていたが、やがてにやりと笑った。そうか。そこまで言うなら仕方がないな。では、ゆうきくん、君は本日付で解雇だ。まあ表向きは自己都合による退職ということにしておいてやろう。その方が君の今後のためにもなるだろうからね。彼はまるでゴミでも捨てるかのようにあっさりと俺の解雇を告げた。重苦しい沈黙が支配する役員室を俺たちは後にした。エレベーターホールまでの短い廊下を歩きながら、暦さんは何度も俺の顔を心配そうに見上げていたが、言葉を発することはなかった。彼女の小さな肩がかすかに震えているのが分かった。エレベーターに乗り込み、1階へ降りるまでの間も、彼女はうつむいたままだった。ドアが開き、人気のないロビーに出ると、暦さんはようやく絞り出すような声で言った。私のせいで結城さんが会社を。その声は涙で濡れていて、彼女の白い方を大粒の雫が次々と伝っていくのが見えた。彼女は自分の両手で顔を覆い、おえつを漏らし始めた。どうしよう。結城さんの未来を私がめちゃくちゃにしてしまった。取り返しのつかないことを。本当にごめんなさい。ごめんなさい。その痛々しい姿に、俺の胸は締め付けられるようだった。俺はそっと彼女の肩に手を置き、努めて穏やかな声で語りかけた。違うよ、水瀬社長。顔を上げて。暦さんはゆっくりと顔を上げた。その瞳は真っ赤に腫れ、深い後悔と自責の念に彩られている。でも、私が結城さんを巻き込んでしまったから。いいんだ。これは俺自身が決めたことだ。決してあなたのせいじゃない。俺は彼女の目をまっすぐに見つめ、言葉を続けた。いや、むしろ、こう言うべきかもしれないな。俺はこうするしかなかったんだ。そして後悔は少しもしていない。後悔してないんですか？暦さんは信じられないというように俺の顔を見つめた。もちろんです。俺はかすかに微笑んでみせた。それは数年ぶりに浮かべた心の底からの笑顔だったかもしれない。俺は長い間、自分の感情を出さないように生きてきたんです。それが、正しい生き方だとさえ思い込んでいました。でも、あなたと出会って、あなたのあのまっすぐな情熱に触れて、俺は大切なことを思い出したんですよ。自分の心に嘘をついて生きることは、もうしたくないとね。俺はポケットからハンカチを取り出し、彼女の涙をそっと拭った。だから、これは俺にとって新しい始まりなんです。しがらみから解放されて、本当に自分がやりたいこと、守りたいもののために自分の力を使える。そう考えたら、なんだかワクワクしてきませんか？暦さんは、俺の言葉をじっと聞いていたが、やがて小さくうなずいた。まだ涙は止まらないけれど、その表情には、先ほどまでの絶望の色が少し薄らいで見えた。結城さん。それに、俺が会社を辞めたからって、全てが終わったわけじゃありません。大和田統括のやり方は、絶対に間違っている。それを証明するために、俺は戦いますよ。あなたと一緒にね。俺は、彼女の濡れた手を、そっと握った。その手は、冷たく震えていた。一緒に？ええ。あなたが作り上げた心ミラーは、素晴らしい技術です。それを、あんな奴の好きにさせてたまるか。俺の持っている知識も、技術もすべて使って、必ずあなたと、あなたの会社を守ってみせます。だから、今は辛いかもしれないけれど、下を向かないでほしい。あなたには、笑顔が一番似合うんですから。俺の言葉に、暦さんの目に、再び小さな光が灯ったように見えた。彼女は、
俺の手を弱々しく握り返しながら何度もうなずいた。はい、はい。涙声だったが、その声には確かな意志が感じられた。よし。それじゃあ、まずは作戦会議ですね。俺は少しおどけた調子で言った。ここじゃなんだし、どこか落ち着ける場所でこれからのことを話しましょう。小読さんは涙を拭い、こくりとうなずいた。その顔にはまだ不安の色は残っていたけれど、それでもほんの少しだけいつもの彼女らしい明るさが戻ってきたように見えた。俺たちは近くのカフェに入り、今後の対策について話し始めた。大和田統括に対抗するための証拠集め、そして心テクノロジーの技術の正当性を改めて世間に訴える方法。課題は山積みだったが、二人で知恵を絞ればきっと道は開けるはずだ。そんな前向きな気持ちが俺たちを包み始めていた。しかし、その希望に満ちた空気は翌朝、あっけなく打ち砕かれることになる。早朝、まだ日の昇りきらない薄暗い部屋で、俺はスマートフォンの着信音で目を覚ました。画面には、小読さんの名前が表示されている。こんな時間にどうしたのだろうか。胸騒ぎを覚えながら、俺は通話ボタンを押した。もしもし、水瀬社長？どうしました？こんな早くに。結城さん、大変です。ネットのニュースを見てください。早く。電話の向こうから聞こえてきた小読さんの声は、尋常ではないほど切羽詰まり、震えていた。その声に、俺の眠気は一瞬で吹き飛んだ。ニュース、わかりました。すぐ見ます。俺はベッドから跳ね起き、ノートパソコンを立ち上げた。震える指でニュースサイトのトップページを開くと、そこには、俺の顔写真とともに衝撃的な見出しが並んでいた。元エリート AI 開発者、結城暁氏。機密情報漏洩で懲戒解雇か。背景に、ベンチャー女性社長との不適切な関係も。AI のような男と評された結城氏。過去にも非常な企業整理で多数の犠牲者か。その冷酷な素顔とは。記事には、俺が会社を解雇された経緯が歪めて伝えられ、あたかも俺が心テクノロジーに機密情報を不正に横流ししたかのように書かれていた。さらに、俺と小読さんの関係についても、下世話な憶測が書き連ねられている。それだけではない。数年前に俺が親父の会社を整理した際の出来事まで持ち出され、俺を金のためなら手段を選ばない冷酷非情な人間であるかのように書き立てていた。どの記事も明らかに俺と、そして小読さんを社会的に消してしまおうという悪意に満ちていた。俺は言葉を失った。大和田め、ここまで卑劣な手を打ってくるとは。見ましたか？結城さん。こんなひどい。小読さんの声はもはや悲鳴に近かった。ごめんなさい。私のせいで結城さんまでこんなことに。水瀬社長、あなたのせいじゃありません。俺は自分に言い聞かせるように強く言った。これは大和田の仕業です。あいつが俺たちを潰すためにこんな汚い手を。記事の拡散は早く、心テクノロジーの評判は瞬く間に地に落ちた。取引先からは問い合わせが押し寄せ、昨日まで友好的だったはずの企業からも契約の見直しや取引中止を検討するという連絡が相次いだ。小読さんの会社はまさに絶体絶命のピンチに陥っていた。数時間後、心テクノロジーの小さなオフィスで小読さんは憔悴しきった顔でつぶやいた。もうダメかもしれない。彼女の目からはいつもの輝きが消え失せている。社員たちも不安と動揺を隠せない様子でオフィス全体が重苦しい空気に包まれていた。俺は自分の無力さを噛み締めた。俺が会社を辞めたところで結局小読さんを追い詰める結果になってしまったのか。これ以上打つ手はないのだろうか。重い沈黙が俺たちの希望を押しつぶそうとしていた。その時だった。オフィスの入り口で来客を告げる簡素なチャイムが鳴った。こんな時に誰だろうか。セールスか、あるいは悪意あるメディアの取材か。誰もがいぶかしげな表情を浮かべる中、受付を担当していた若い女性社員が困惑した様子で俺たちの方を振り返った。結城さんにご面会を希望されるお客様がいらっしゃっているのですが。俺に、一体誰が？俺はもうこの会社の人間ではないというのに。どなたでしょうか？俺が尋ねると、女性社員は少し言いよどみながら答えた。それが、田中とだけおっしゃって。今行きます。俺は重い足取りで入り口に向かった。小読さんが心配そうに俺の後ろ姿を見つめているのが分かった。ドアを開けると、そこには作業着姿の
人の良さそうな中年の男性が一人、少し緊張した面持ちで立っていた。年の頃は50代半ばだろうか。日に焼けた顔には誠実そうなシワが刻まれている。俺は彼の顔に見覚えがあるような、ないような曖昧な感覚に襲われた。あなたが結城暁さんですね。男性は俺の顔をじっと見つめ、確認するように尋ねた。その声にはどこか懐かしむような響きがあった。はい、私が結城暁ですが、失礼ですが、あなたは。俺は警戒心を解かずに問い返した。すると男性は深々と頭を下げ、そして顔を上げて、はっきりとした口調で言った。田中と申します。田中五郎と。かつて結城製作所であなたのお父様のもとで働かせていただいておりました。俺は息を飲んだ。目の前にいるのは間違いなく、俺が人生を狂わせたかもしれない人間の一人だ。彼は一体何をしに。俺の心臓がドクンと大きくなった。これは敵意か、それとも、田中さん。俺の声はかすれていた。どんな言葉を続ければいいのか全くわからなかった。しかし、田中さんの表情は意外なほど穏やかだった。彼は俺の動揺を見透かすようにゆっくりと口を開いた。突然押しかけて申し訳ありません。実は今朝のニュースを拝見しまして、結城さんとこちらの心テクノロジーさんが大変なことになっていると知り、いても立ってもいられず。それでわざわざここまで。俺は彼の真意を測りかねていた。はい。田中さんは力強くうなずいた。結城さん、いや暁さん、あの時のこと、会社が大変だった時のこと、今でも鮮明に覚えています。正直に言えば、当時はあなたを恨みました。なぜ俺たちがこんな目に遭わなければならないんだと。あなたの冷たい言葉がどれだけ胸に突き刺さったか。彼の言葉に俺は思わず目を伏せた。やはり彼は俺を。だが田中さんは言葉を続けた。その声には不思議な温かみが込められていた。でも時間が経っていろいろなことが分かってきたんです。あの時あなたが鬼にならなければもっと多くの人が路頭に迷っていたかもしれない。お父様も、そして我々従業員ももっと悲惨な状況に追い込まれていたかもしれないと。あなたはたった一人で全ての泥をかぶって私たちを守ろうとしてくれていたんですね。今になってようやくそれが痛いほどわかるんです。俺は顔を上げることができなかった。田中さんの言葉があまりにも予想外で、そしてあまりにも温かすぎたからだ。あなたのおかげで私はわずかな退職金と次の仕事を見つけるまでの猶予を得ることができました。そしてそこで新しい技術を身につけ、今は小さな会社ですが AI 関連の部品製造で何とかやっています。今日の私があるのはあの時のあなたの苦渋の決断のおかげなんです。本当に感謝しているんですよ、暁さん。感謝？俺が感謝される？信じられない言葉だった。俺の目頭が不覚にも熱くなるのを感じた。田中さんはそんな俺の様子を察したのか、ふっと優しい笑みを浮かべた。ですから今回の件、もし私のようなものでよければどうか協力させていただけませんか。大和田という男のやり方は私も許せません。暁さんと水瀬社長のお力になりたいんです。田中さん。俺の声は震えていた。それは絶望からではなかった。予期せぬ場所から差し伸べられた救いの手と、そして長年俺を苦しめてきた過去の呪縛が少しだけ解き放たれたことによる心の震えだった。本当ですか、田中さん。俺が言葉を続けるより先に小読さんが前に進み出て、田中さんの手を両手で握りしめていた。私たち本当に困っていたんです。もしお力をお貸しいただけるなら、こんなに心強いことはありません。田中さんは小読さんのその勢いに少し驚きながらも、人のいい笑顔で力強くうなずいた。もちろんです、水瀬社長。こんな年寄りに何ができるかわかりませんが、全力でサポートさせていただきますよ。実はね、あのハッカー集団の噂、少し前から私の部品製造の仲間内で耳にしていたんです。どうも大和田統括のような大企業の人間とつながって、汚い仕事で儲けている連中がいるらしいと。昔取った絹塚じゃないですが、町工場の仲間やちょっと裏の事情に詳しい知り合いに声をかければ、奴らの足取りや金の流れについて何かつかめるかもしれません。デジタルなことは若い皆さんにお任せするとして、
私は地道な足を使った情報集めで何かお役に立てればと。アナログな、しかし確かな手応えを感じさせる田中さんの言葉だった。彼が長年培ってきた人とのつながりや現場で鍛え上げられた勘は、デジタルな操作だけでは見つけられない何かを掘り起こしてくれるかもしれない。田中さん、その言葉本当に心強いです。俺は深く頭を下げた。デジタルな証拠だけでは大和田のような狡猾な人間を追い詰めるのは難しいかもしれません。田中さんの集めてくださる情報が必ず突破口になると信じています。暦さんも希望の光が差し込んできたかのように瞳を輝かせた。ありがとうございます、田中さん。私たちも諦めずに頑張ります。その日から俺たちの反撃が始まった。田中さんは言葉通り彼の人脈をフルに活用し、大和田統括の周辺やハッカー集団に関する情報を集め始めた。それは時に危険を伴うような調査もあっただろうが、田中さんは一切弱音を吐かず、粘り強く情報を手繰り寄せてくれた。一方、俺は田中さんから寄せられる断片的な情報、怪しげな会社の名前、秘密の会合が行われたとされる日時と場所、金の受け渡しに使われたかもしれない口座の噂、それらを俺が持つ最高のスキルで解析し、つなぎ合わせていく作業に没頭した。俺のスキル、それはかつて俺自身が人間の感情を排除し、純粋な論理と効率のみを追求して生み出した超高度な AI 解析システムだった。いや、もはや単なるシステムではない。それは俺の思考そのものと同期し、進化し続ける。俺だけの相棒とも呼べる存在だった。皮肉なことに、感情を捨て去ろうとして俺が生み出したこの AI が今、暦さんの感情を守るために、そして人間的な正義を取り戻すために、その牙を剥こうとしていた。俺は心テクノロジーのサーバーの一角を借り、そこに自前の機材を持ち込んで即席の指令室を作り上げた。複数のモニターには常人には意味不明な文字列やグラフが滝のように流れ、俺はその中心でキーボードを叩き続けた。田中さんから送られてくるアナログな情報は一つ一つが小さなパズルのピースだ。それを俺の AI は驚異的な速度で分析し、関連性を瞬時に見抜き、隠されたパターンをあぶり出していく。そして、ついに決定的な証拠をつかんだ。それは、大和田統括がハッカー集団のリーダーと直接やり取りしていた音声記録と、不正な資金の流れを示す口座情報だった。音声記録の中で、大和田はココロミラーの技術を、あの女社長からうまく盗み出せ、と明確に指示し、成功報酬についても言及していた。これ以上ない、動かぬ証拠だ。アナログな聞き込みデータ、秘密の会合場所の近くで、田中さんの仲間が偶然録音していたものだった。そして、俺の AI がその音声データからノイズを除去し、声紋分析によって大和田本人の声だと断定したのだ。俺たちはこれらの証拠をまとめ、信頼できる大手メディアの記者と、企業の不正を調査する第三者機関に同時にリークした。そして、記者会見の場を設け、俺自身が大和田統括の不正行為の全てを告発した。かつて AI のような人間と揶揄された俺が、今度は生身の人間として自分の言葉で真実を訴えたのだ。その衝撃は凄まじかった。大和田は即座に全ての役職を解かれ、特別背任と不正競争防止法違反の容疑で捜査対象となった。彼が長年君臨してきた大手 IT 企業も社会的信用を大きく失墜させ、株価は暴落、経営陣は刷新を余儀なくされた。まさに悪事が白日のもとにさらされ、鉄槌が下った瞬間だった。一方、心テクノロジーと心ミラーは一転して世間の注目を集めることになった。大和田統括の卑劣な妨害にも屈せず、真に人の心に寄り添う技術を守り抜いたベンチャー企業として、多くのメディアが称賛した。不正利用されそうになった心ミラーの倫理性の高さと、その技術の持つ可能性が再評価され、国内外の企業から提携の申し出が押し寄せたのだ。暦さんの会社はまさに急成長を遂げた。俺は正式に心テクノロジーの一員となり、CTO、最高技術責任者として、暦さんと共に心ミラーのさらなる開発と普及に尽力することになった。俺の AI 技術は今度こそ人を管理するためではなく、人と人とをつなぎ、心を豊かにするために使われる。その事実に俺は心の底からの喜びを感じていた。事件が落ち着いてしばらく経ったある日、俺は暦さんと一緒に実家を訪れていた。
目的は親父との和解だ。大和田の事件を通して俺の中でくすぶっていた過去のトラウマは少しずつ癒えてきていたが、親父との間には依然として深い溝が横たわったままだった。俺は小読さんが改良を加えた特別な心ミラーを親父の前に差し出した。それは言葉にできない感情や長年心の奥底に押し込めてきた思いをより繊細に可視化できるように調整されたものだった。親父、これを見てほしい。俺は数年ぶりにまっすぐに親父の目を見ていった。最初は戸惑っていた親父も俺の真剣な眼差しと隣で優しく微笑む小読さんの姿に促され、恐る恐る心ミラーの前に座った。俺はあの数年前の出来事、会社を整理しなければならなかった時のこと、そしてその時の俺の本当の気持ちを心ミラーを通して親父に伝えた。言葉だけでは伝えきれなかった苦悩、罪悪感、そして家族を守りたいという一心だったこと。心ミラーの画面には俺の言葉とともに俺の心の奥底の感情が様々な色や形で映し出されていく。それを見つめる親父の表情が徐々に変わっていくのが分かった。驚き、戸惑い、そしてやがて深い悲しみと後悔の色が浮かび上がってきた。暁、お前そんなことをずっと一人で。親父の声は震えていた。画面に映し出される俺の感情の嵐と、目の前で静かに頭を下げる俺の姿を、親父は交互に見つめている。やがて、その目からポロポロと涙がこぼれ落ち始めた。俺はバカだ。本当にどうしようもないバカな親父だ。親父は、おえつを漏らしながら、途切れ途切れに話し始めた。本当はな、暁。心のどこかでうすうす分かっていたんだ。お前が俺たち家族のために、どれだけ汚い役回りを引き受けてくれたのか。会社が潰れていく中で、お前が一人歯を食いしばって、矢面に立ってくれていたこと、本当は気づいていたんだ。俺は顔を上げた。親父の言葉は、俺にとってあまりにも意外なものだった。だがなあ、俺は、それを認めるのが怖かった。自分の不甲斐なさ、経営者としての力のなさを突きつけられるようで、現実を受け止めきれなかったんだ。お前が冷たい判断を下すたびに、心の中では、そうだ、それでいいんだ。それで家族が助かるならと思いながらも、素直にそう言えなかった。むしろ、お前を責めることで、自分の弱さから目をそらそうとしていたんだ。本当に情けない親父だよ。親父は自分の膝を何度も叩きながら悔しそうに言った。全部お前に押し付けて、一番辛いそんな役回りをさせてしまった。お前が一番苦しんでいる時に、俺は酒に逃げて、父親らしいことなんて何一つしてやれなかった。許してくれ、暁。こんなダメな親父を許してくれ。親父は、心ミラーの画面の前で子供のように声を上げて泣きじゃくった。その姿は、俺が知っている頑固で、時に威圧的だった親父の姿とは全く違っていた。そこには、ただ、自分の弱さと後悔に打ちひしがれる、一人の父親の姿があった。俺も咳を切ったように涙が溢れ出していた。親父がそんな風に苦しんでいたなんて思いもしなかった。誤解されていたのではなく、分かってくれていた。ただ、素直になれなかっただけ、なのだと。その事実が、俺の心の奥底にあった、最後のわだかまりを、きれいに溶かしていった。俺は泣きじゃくる親父のそばにより、その震える肩をそっと抱いた。親父、もういいんだ。もういいんだよ。二人で肩を抱き合い、長い長い時間、ただ泣き続けた。お袋も、俺たちの傍らで、静かに涙を流しながら、俺たちの背中を優しくさすってくれていた。小読さんの心ミラーが、長年凍りついていた俺たち親子の心を、優しく溶かしてくれたのだ。AI は、決して万能ではない。だが、使い方次第では、このように人の心をつなぎ、再生させる力も持っている。俺は、そのことを改めて実感した。その日の帰り道、俺と小読さんは、夕焼けに染まる公園のベンチに並んで座っていた。ゆうきさん、お父様と和解できて本当に良かったですね。小読さんが心からの笑顔で俺に言った。ああ、小読さんのおかげだよ。本当にありがとう。俺は彼女の顔をじっと見つめた。夕日に照らされた彼女の横顔はあまりにも美しく、そして愛おしかった。小読さん、俺は彼女の名前を呼んだ。彼女が少し驚いたように俺を見る。俺は、あなたと出会って本当に変わることができた。失っていた感情を取り戻し、
人との絆の大切さを思い出した。そして何より、あなたのことを心の底から、言葉に詰まる俺の気持ちを察したのか、小読さんはふわりと微笑み、俺の手にそっと自分の手を重ねた。私も、暁さんのことをずっと。その潤んだ瞳が全てを物語っていた。俺たちはどちらからともなくそっと唇を重ねた。それは夕焼けのように温かく優しい口づけだった。どんなに言葉を尽くしても伝わらない思いがあるのなら、それを伝える努力を諦めてはいけない。時には回り道をしたり、誰かの助けを借りたりしながらでも真実を伝えようとするその行動こそがきっと誰かの心を動かし、新しい未来を切り開いていくのだと俺は信じている。